っと店行ってみて。私も超行きたいの。めっちゃ行きたい。あーくしゃみ出そうだった。ジェニービーちゃん、ラーメンも飲み物やば。つるつる。バイバーイ。いっがいっはっふっ。マットレス。マットレス。ふっち。ケチータケリコパパキヨタイノシンパガボワマサヒロキートリルリリオンマーハテナマンヨッピーカイチケジロ。ああびっくりした。まあハテナマンヨッピーカイチケジロマよし、私はもう準備ができたから何のやつだったのみたいな感じ。なんか久々にやろうかなと思って、そしたら電波が悪かった。どういうこと？読めるシュート問題ひどすぎてやばい。どういうこと？